クシコは、北海道北部、宗谷総合振興局管内レブン群レブン町にある、淡水湖である。湖と、名のつく中では現在日本の市政権が及ぶ、範囲において、最北端の湖である。モスリートもしくはクシケントが語源とされ、アイヌ語で、山越えする、沼の井。リシリレブンサロ別国立公園に含まれ、また環境省により重要湿地の一つに、 指定されている。船止まり湾内に発達した海岸砂丘の内側、約200メートル地点にあり、湖の東に114メートル、西側に171メートルの低い山があり、南方は湖岸に小規模な湿地帯が広がっている。湖を北流する大美川が海に注ぐ地点で砂丘、砂包みに閉ざされて形成された石とめことされているが、海跡ことする資料もある。 冬は結表する。南側には、沼の沢と呼ばれる湿地が広がっている。水場将軍聖地として名高く、明治の中頃船泊り尋常小学校の生徒が、抱擁した、鯉のほ他、船、アメマス、ワカサギ、ウグイ、沼ガレイ、秩父、富を、イゴイ、トゲウエオ、土城、ヤツメ、ザリガニ、カラスガイ、タニシなどが生息し、湖の注入川口では、 ワカサギの養殖も行われている。冬には、白鳥やマガモ、ヨシガモ、コガモなどがやってくる。5月には、オオビガワをワカサギが遡上してくる。ガ岩は83.3%が自然ガ岩であり、16.7%が半自然ガ岩で、若干の人為的改変や五岩化で形成されている。水質は、全員0 0 5 6ラム L。 全窒素 0.78mgL と栄養需要濃度が高く、植物プランクトンの増殖も活発で、クロロフィル A は 39.4UGL にも達しており COD も 9.5mgL と高く故障型区分は不栄養庫である。お奇層、陶岩に、深大三基、メシクニ層、西岩に、深大三基浜中層。 湖に隣接して、キャンプ場や展望台があり、湖を一周する遊歩道がある。湖西岸には、茶師跡が見られる。また湖畔には、悲哀伝説がある。かつて湖岸に、日本最北端の牧場があったが今では閉鎖している。この牧場は、熱中時代の舞台となった。船止まり集落に近い。北海道道507号船止まり港、リレー公園線。 北海道道45例分しませんなどを利用する。高進行からバスで約50分。ABCDEFGHI 日本の故障環境 P98AB 田中長野 p 7 7ハット ABCD 北海道の故障 P71 重要湿地ナンバー003駆種コ環境省北海道の故障故障調査報告書では関留ことあり 田中、長野の論文や、日本の故障環境、北海道故障と出現では、海め跡となっている。ABC、日本の故障と、警告、北海道1、P161、日本の故障環境に、P117、日本の故障環境、P99AB、北海道の故障と、出現、P192、レブン町最北端の牛乳、 道場牛乳道場牧場、ありがとうございます。